よかろう。ドラゴン少林寺の修行はこれで終了じゃ。最後までよくぞやり遂げたの。なんか俺強くなった気がする。修行の成果だ。今の私たちならば魔人デアファルコに認められドラゴンナイトになれるはずだ。ドラゴンハートを使えば呼び出せるんだよね。よし呼ぼう、今すぐ呼ぼう。マジで。ではそれではここにドラゴンハートを置き、それで呼び出せるんだ。さあお前たち祈りを捧げるのじゃ。我が名はレアファルコン、竜の力を宿す魔人である。いやバイキンマンだ。第9章乗り越えろドラゴンナイトの試練。出てきた。お前たちが私の力を呼び覚ました。いやちょっともうバイキンマンのイメージしかない。バイキンマンっていうかフリーザーかな。何が望みだ。どうかドラゴンナイトの力を私たちにお与えください。ほう、ドラゴンナイトになってビネガーに復讐したいと思うすか。あ、もうまるっとお見通しってわけで。しかしドラゴン少林寺でドラゴンナイトの姿を見たか。あれそういえば人にも見てない。なぜだと思う。ドラゴンナイトの道は険しいからじゃない。確かに道は険しい。しかしそうではない。ビネガーはドラゴンナイト、元はドラゴン少林寺の同志だ。いやそうだったんだ、あんなに太ってんのに。しかも闇と契約し大きな力を得た最強のダークドラゴンナイトなのだ。じゃもう絶対勝てねえじゃん。ドラゴン勝利時は落とし前をつけるべく多くのドラゴンナイトを送りビネガーを撃とうとした。しかし誰一人帰っては来なかった。みんなやられちゃったんだね。ただの太ってるおじさんだと思ってたらめっちゃ強いんだ。やつは相手の心の隙に入り込み闇に引き込まれた。ドラゴンナイトはビネガーのしもめの竜に変えられてしまうのだ。あれ、前回の動画でドラゴンをやっつけたけど、もしかしてドラゴンナイトだったんだね。そうとは知らないでやっつけちゃった。それを聞いてもなおドラゴンナイトになると申すか。もうそんなこと言うんだったらあんたがもう倒してくれ本当に。おうでごわす。さすがミララさんでごわす。心の隙間の心配は大丈夫そうでごわすね。クワバラクワバラ。もし負けたらしもべの竜になってひたすら飛ぶ羽目になるんじゃぞ。勝てばいいじゃん。そうだな、私たちは必ず勝ってみせる。本当にやるの。ではファルコン様、必殺技とかないんですか。そんなわけあるかい。そんなのあるわけないでしょ。ああ必殺技ならある。はあ、あるんかい。ピュアなる心、それは闇からの誘惑を打ち破る力、ピュアなる心の力だ。じゃあもうゴブさんダメじゃん。超ピュアです。もうね、キントーンに乗れるぐらいピュアです。その力はドラゴン族も持たぬ力、お前たち自身で身につけるしかない。私ができるのはドラゴンナイトへ導くところまで。ドラゴンナイトになりたければ3つの試練を挑んでもらう。やりますやります、ドラゴンナイトになりたいです。よし、それでは支援の場へワープで連れて行ってやろう。行くぞ、ドラゴンワープ。あ、まあ、そのまんまだ、ドラゴンワープ。ちょっとかっこ悪い、踊ってる、パラパラじゃん今の。いろいろダサいんですけど。え、なんでここ。これフレンチトースターだよ。あ
お前たちにはこの町で3つの試練に挑んでもらう。試練はこの町で特別な力を持つ住人のクエストをクリアすることだ。クエストとかクリアとかいきなりはっきり言い出したわね。よし、誰が先にクリアできるか勝負だ。望むところだ。私が一番だ。よし、では始め。じゃあやっていきますか。いきなりこの状態で放置されて俺一体どうすればいいんだと思っちゃった。多分これだね。なるほど、これかな。あれあれ、これもうクリアしてるよね。俺一体どうすればいいんだよ。あー、矢印立ってるわ。よかったよかった。久しぶりに来たな、ここ。ほら、ミララじゃないかい。ジェニファー山本。おや、そっちの色白のアンちゃんは初めて見る顔だね。まあ、なかなかいないでしょう、こういう顔の人は。ああ、私はデワファルコンだ。よろしく頼む。あの、魔人さんがもうよろしく頼むって言っちゃったから、なんか威厳も何もないね。ジェニファー山本だよ、よろしく。まったく。ところで一体私に何の用だい。突然だが、ミララの修行に付き合ってくれないか。ああ、そんなことかい。私に任せときな。私に協力できることなら何でもしてあげるよ。いや、こんなに話の通じる人います。ありがとう山本さん。ほら、何の修行だか知らないけどしっかりやるんだよ。ドラゴンナイトの試練立て。うん。で、ここからどうすんの。矢印立ってるな。で、矢印、おいおい、どうすりゃいいんだよ。とりあえずこっち行ってみようか。ここ初めて来たな。何屋だ、ウェポーンって書いてある。ちょっと待って、これは完全にバイキンマンのあのマシーンじゃないか。何、このゲームはあれなの、アンパンマンに影響されちゃってんの。ああ、ここ来たことあるわ。いつもワープだったからね、気がつかなかったわ。これドラゴンナイト欲しいね。よく来たな。今日は何が欲しいんだ、カルボナーラ。もう名前聞くだけでね、カルボナーラさんが欲しいってなるよ。ちょっとそっちにも興味があるの。ドキ。おいおい、でどうしてだ、一体何の用だ。おいおいじゃねえよ、お前ちょっと顔が赤くなってたじゃないか。まんざらでもなかったな。なるほどな、試練に協力してほしいってわけか。ま、武器探しがてら協力してやってもいいが、店もあるしな。どうもどうも。ご主人様、留守番ならお任せください。ん、メローラ姫の画像ばっか見てないでしっかり店番するんだぞ。ありがとうございました。もちろんです。あー、なるほど、今分かった。クエストメニューから選べる。もうこっからか。じゃあさっきのあのジェニファー山本、うわーやばい、大地の巨人はネイチャー系っていうのが出てくる。すごいね。行くぞ、私に任せときな。ジェニファー山本も行くのかな。いや無理だろう。あ、ずいぶん離れていったね。魔境古墳ピラフビーク、ここは何回か来ましたね。ジェニファー山本戦えんの。ここのボスを倒せばいいんだね。ジェニファー山本ってそんなことまでやってくれんの、すげえな。もうビネガーも倒してくんねえかな、ジェニファー山本。私に任せときな。心配しなくても大丈夫さ、私がついている。うん、心強い、マジで心強い。あら、地形忘れた。おお、着いた。次がおそらくボスか。結局ジェニファー山本ついてきちゃったけど、ここまで。ほら、
お仕置きだよ。お仕置きだよって言ってる。逆にお仕置きされないから、このやばいよこれ。これ食らったらぺちゃんこだな。ほら、おどどどどどど、おい、それ避けられない、それ避けられないわ。よし武器変えて、うわうわ衝撃半端ない。ガーディアンハンマーも強いな、ね、やばい、まずい。ちょっと離れた方がいいんじゃない。うーわー、鉄人28号っぽい今の。チャンス、久しぶりにちょっとスナック呼び出してみようかな。ちょっと待ってよ。おお、マジかよ、気絶してる。誰か、カムバック。ちょっと射程長すぎな。うお、なんだそれ。ちょっと待って、反則だろ。ジェニファー山本がすげえ頑張ってる。よいしょ、さすがに復活したばっかりだ、今の食らなかった、よかった。ガーディアンハンマーク、あ、よかったよかった。いって結局スナック、ちょっとスナック、ちょっと待ってよ。アシュラアシュラアシュラ呼び出す、来たぜ。あ、足速い。これ一番やばかったよね。うわー、男さん弱すぎる。ちょっと男さんね、攻撃力半端なく高いとか、そういうのじゃなきゃちょっと許さないよ。ちょっとやられすぎだから。ふっふっ、あ、技使おう、アシュラアタック。おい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 、ちょっと味方やられた。ちょっと待てよ。あ、この状態だとあれだ、アイテム使えないんだ。アイテム使った、いいのか良くないのかよく分かんないな、さっきの。よし、いけ、やっちまえ。山本もやってしまえ。うっ、怒ってる。うーわ、これ近づけんのかな。ちょっと今の余計をないな。うーわ、ほら、いやー、まずい、避けられない。うわ、ちょっとアイテムガンガン使っていこうか。全ステータス中アップした。よし、行くぜ。ふっ、すぐ武器変えて。よし、来た、チャイナックス一番強いやつ。あー、ちょっとこれまずい。うわー、おお、一発。あの技だけちょっと直撃したらよくないね。あれだけちょっとまずかった。うわー、避けられた。ガーディアンハンマー、ふっ、いや、それまずい。くわー、ちょっと待ってよ。まさかの男さん生き残ってんの俺がやられたっていう。回復、よし、ふっ、おりゃー、よっしゃ、ガーディアンめっちゃ強い。よし、
盾の試練クリアだ。お前何もやってなかったね、デアファルコン。よく頑張ったね、ミララ。山本さんのおかげです。山本さん多分一度も気絶してない。任せときな。疲れただろう、ご飯いっぱい食べていきな。やった。しかし母のようなこの安心感、凄まじい守りのパワーだ。だから盾だったんだね。あんちゃんがこの子をこんなに育ててくれたのかい。まあそんなところだろう。あんちゃんね、他人がこんなこと言うのもなんだけど、まったく人の修行する前にまずは自分の健康管理だろう。ほう、健康管理。ほら、そうさ、ちょっと顔が青白すぎるよ。まあこういう顔なんでしょ。でもまずはしっかり食べて寝ること、健康の基本だよ。いいね。まず人間じゃないでしょ、だって見た目的に。顔色がどうとか言ってたけどさ、人間じゃねえから。さあ、今回はちょっとここでねおしまいにしましょう。あ、いや、どうしようかな。まあ終わってもいいんだけど、ちょっとねお金が結構溜まってきたんで、最後ですね、そうだな、ちょっとここで、あ、やっぱここでおしまいにするかな。お金が結構溜まったんで装備品ね買おうかなと思ったんですけど、はい、ここでおしまいにしたいなと思います。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価お願いいたします。